はい、皆さんこんにちは。樋口かなもの飛行です。今回なんですけども、女性の方、今草刈りこの鎌でやってませんか？これでしゃがみながらやってね、腰を痛くしてませんか？近年非常に機械デビューしたいっていう女性の方が増えております。はい、まあパワーツールですね。そこで、女性におすすめのパワーツールということで今回ご紹介したいんですけど、草を刈るのにですね、まず女性エンジンかけるのが大変だっていう方が非常に多いんですね。なので充電式の草刈り機からね、ちょっとご紹介していきたいと思います。最後までご視聴のほどよろしくお願いいたします。はい、まずはじめにですね、こちら FSA45、 こちら金額がですね、なんとびっくりの1万7600円になります。はい、こちらの何がすごいって1万7600円で、ちょっとモーター音聞いてくださいね。こんなにパワフルなんです。でさらに かなり回転が速いです。でプラスチック刃、このプラスチック刃の何がいいって、万が一足に当たってしまっても、怪我をするリスクが非常に少ないです。鉄の刃だとね、女性が怖いって思われる原因の骨まで切れてしまうっていう怪我があるんですけど、こちらですと、裂傷で最低でも済みますよね。なのでそれを防ぐためにも必ずズボン厚めのもの、靴とかね、短パンとかでやらないようにしてください。結構草飛び散りますんでね、その時に、怪我を最小限に済ませることができます。さらにこちらね、草を刈るだけじゃなくてね、こうやって伸ばすこと、体に合わせることもできますし、角度を変えて植え込み用のエッジとかをね、切ることができるんですよ。もうこういう風に横向きになります。これでね、芝生なんかのエッジ狩りもできてしまうというね、はい、非常なに優れものになっております。こちら簡単にね。でさらに、際狩り、刃がぶつからないようにね、際の部分、フェンス際とかそういうのをね、刈る時のため用のガードもついております。こちら1万7600円です。はい、非常にお買い得ですので、ぜひね、遊びに来てみていただければと思います。女性の方がデビューするにはもう一番最初の、草刈りパワーツールデビューするには最適な機械になります。ただしプラスチック刃です。プラスチック刃なので、おすすめはね、お盆ぐらいまでになるんですかね、岩手県地域であれば、お盆ぐらいまでの水分の多い草が中心の地域での草刈りに、適しています。水分が減ってきてしまいますと、この刃ではね、ちょっと草刈りできないので、そうするとやっぱり秋口はちょっと違う鉄板刃、鉄刃か、もしくは鎌になってしまうかもしれませんけど、まあ一番伸びるのが早いピークの時に、活躍するのでね、非常に使い勝手がいいかと思います。ちなみに2時間ちょっとの充電で 80% 一充電、満充電、ね、3時間半かかります。3時間半かかって、20分使用可能です。なのでね、2時間ぐらいずつ充電して15、6分とかでも使えればいいやとか、そういう感じの家の周りの、草刈り作業で済ませれればいいなっていう方には非常にいいんではないでしょうか。あとね、買えば本体にもこのようについてますし、8枚入りで330円でありますんでね、ぜひね、その辺の刃のランニングコストも非常に安いので、女性の方の草刈りデビューにはおすすめの一つとなっております。はい、続きまして、おすすめはですね、当店、前モデルが残っております。 FSA56、 こちらね、2万8000にてお出しいたします。特徴はですね、ナイロンコードになってます。わかりますかね、この紐。こちらもですね、水分のない草刈りに、適しております。さらに FSA45 よりね、力があるのでモーター大きいのでね、FSA45 では、まあすねぐらいの草なんですかね、がおすすめです。膝丈ぐらいになってきたらもうこっちじゃないとちょっと草を刈っていけないかと思います。でこちらもナイロンコード、紐がなくなってきたらカートリッジ式で交換も簡単にできるんでね、はい、巻くのが面倒だっていう女性の方なんかはもうカートリッジ式で、フルセットで交換されるのがよろしいかと思います。こちら、特徴的なのはね、長さを変えれるのと体に合わせてね、長さを変えられます。さらに、バッテリー式、
先ほどは内蔵式でした。1回充電がなくなるごとに休まなきゃいけませんでした。充電終わるまでね。カートリッジ式のバッテリーですので、こちら、残量も分かりますし、一充電で、20分作業が可能になります。でさらにですね、バッテリー1個付きで買うか2個付きで買うか選択できますんでね、ぜひ、選んでみていただければと思います。当店ね、この FSA56 残っておりますので、残ってる限りにはなりますけど、バッテリー2個付きで2万8000円でご提供させていただきたいと思います。現行モデル、FSA57 はですね、3万6300円になっております。なので8000の差額があるので、こちらの56でいいよという方は FSA56 がよろしいかと思います。なので、FSA56 3台から4台は在庫残ってましたので、そちらの方特価にで出させていただきます。 FSA57 の方はね、アクセルレバーがちょっと変わったりしたところとか、そういったのは変更になってますしね、はい、そんなところは違いですね。ということで FSA45 で力が足りないっていう場合に FSA57 こういったのもあるよっていうのでね、女性の方におすすめの草刈り機種になります。おすすめです。女性の方におすすめの電動式充電式ですね、草刈り機ということで、お次は、こちらマキタ MUR189 ですね。はい、こちらもターゲットをもう女性の方にしているので、このピンクのカラーリングすごいですよね。こちらもね、プラスチック刃です。はい、ちょっと もうちょっと回してますかね。非常に、パワフルです。もう十分これで草刈りができますね、はい、こちらも一充電でね、結構な仕事量あります。何がすごいって18V、3A と充電器本体がついてきて3万2800円ですので、非常に安いんですよ、はあ、バッテリー1個だけ買うのでもね、1万7、8000円ぐらいしちゃいますんでね、そのぐらいの値段帯のものが、フルセットで3万2800円ということなのでね、非常にお買い得となっております。こちらもね、長さ調整したりすることができますんでね、非常によろしいかと思います。ただ防水タイプではないので、朝露が多い時なんかには向かないですね。あとプラスチック刃なので、同様にね、今までのご紹介したものと同様にね、この辺だとお盆ぐらいまでの水分の多い草であれば OK ですけど、水分が少なくなってきた草に関してはちょっと枯れなくなってくるかなと思います。というところでのね、違いですね。でスチールの FSA45 のプラスチック刃よりちょっと分厚いので、その辺の耐久性はこちらの方がありますので、こちらもね、合わせて、ご参考にして、ご検討してみていただければと思います。はい、今シーズンね、まだちょっとマキタの商品が出揃ってないっていうのもありますけど、あとその他にもチップ層の、充電式草刈り機スチールの FSA90 とかね、ちょっと概要欄の方に前回充電式の草刈り機なんでこんなに売れたっていうのでね、 FSA90 もがいっぱい売れたっていうのとかリンク貼っときますね。そちらの方を見てみていただいてですね、マキタの方もね、似たような 40V のチップ層仕様なんかも出てくるのでね、その秋口以降にはこっちの方がいいよっていう草刈り機、後ほどね、揃ってきたらまたご紹介したいとは思うんですけど、そういったのもあります。まあいきなりね、チップ層の刃鉄刃草刈りをデビューしたいっていう女性の方もね、そんな多くはないかと思います。ちょっとずつね、ステップアップして草を刈るためにパワーツールで草刈りをしたいっていう風にね、やっていけばよろしいんではないでしょうかね。でそして合わせてですね、必ず防護は徹底してください。まず目ですね、スチールとかマキタとかであれば必ず防護メガネついてきます。その防護メガネとですね、あと石が結構飛んだりするので、防護メガネプラスお面ですね。面だったり皮膚を出さないとか、あと、ナイロンコードとか、あとプラスチック刃、結構草つゆが飛び散りますので、それをね、保護するためのエプロンとか、まあ、汚れてもいい服装とかでね、やってみていただければと思います。あのチップ層じゃなければ鉄刃ではないので、ね、安全靴までは用意される必要はないかと思います。長靴とかでもよろしいかと思いますのでね、そういった防護の方ね、徹底して作業していただければと思います。はい、そしてカバーは外さないようにしてくださいね。絡むから外したいとかそういうことではなく、
ちゃんと自分をね保護するためにもカバーはそのままで使うのに慣れてください、はい、カバーをずらしてしまうとねいっぱいいろんなところに飛びますし、万が一足に歯が近づいた時にねカバーがないことで、足に当たってしまうっていう風になったりもするので、ね、カバーがある状態で草刈り作業を慣れていくのが、よろしいかと思います。はい、今回の、動画ですね、女性の方におすすめの充電式の草刈りパワーツールということでねご紹介させていただきます。来ました。はい、今回の動画が良かったなと思いましたら高評価お願いいたします。チャンネル登録まだの方、チャンネル登録お願いいたします。それではまた。